はいどうも、愛生クリーンサービスの木村です。よろしくお願いします。当店ではエアコンを壁から取り外しての完全分解クリーニングを行っております。で、今日なんですけれども、ダイキンのエアコンで、その A3 のエラーっていう、業務用のエアコンなんですけど、が出る場合が、あって、で、それが出ちゃうとえらい大変なことになってしまうんで、今日はですね、なんでその A3 のエラーが出てしまうのかっていう内容をですね、ちょっと詳しくご紹介させていただきたいなと思ってます。どういうエアコンが出るのかっていうところなんですけども、こういう、業務用の点火性エアコンですね。点火性エアコンだったらどんなエアコンでもなると思います。なる可能性があると思います。で、4方向で、これは点火性4方向っていうエアコンですけども、で、ならないエアコン、A3 が出ないエアコンっていうのもあるんですよ、業務用のエアコンで。どういうエアコンかっていうと、点吊りのエアコンですね。こう壁のところについてあって、天井のちょっと下に備え付けてあるエアコンだったら出ない可能性が、出るパターンもあるんですけど、出ない可能性があるんで、今回はですね、点火性エアコンで A3 の、このダイキンのエアコンで A3 が出るっていうのはなぜかっていう内容をですね、させていただきたいと思います。で、まずですね、これが A3 ですね。どういうふうに出るのかっていうと、あの壁についてるリモコンのところに A3 のエラーがですね、ついて点滅したりとかしてしまいます。で、A3 が出たらどうなるかっていうと、もうそもそもエアコン自体がもう運転が止まるんですね。夏の暑い時期にこのエラーが出てしまうと、もうとんでもないことになってしまって、もうエアコンがもう使えないと。最悪の場合、もう営業できなくなってしまう可能性も十分あるんで、ぜひ気をつけていただきたいと思います。はい。でですね、次はですね、なんで出るのかっていうところをちょっと説明させていただきたいと思います。これ今出てるのは、エアコンを分解した時にドレンパンっていう部分なんですけども、これはちょっと今洗浄した後の剣やってるところなんですけど、ここにですね、この水が溜まるんですね。水がどんどん溜まっていくってところなんです。なんでかっていうと、このドレンパンっていうのの上に熱交換器っていうのがあって、それが冷房運転すると、エアコンがどんどん冷やされて、結露が熱交換器から発生してしまって、で、その発生した水がどんどん落ちてきて、このドレンパンの上に溜まっていくという感じになっていきます。で、だんだん溜まっていくと、どうなるのかっていうと、これですね、基板関係、全部電子部品関係を外したところですね。で、これが基板なんですけど、はい。で、ドレンパンの上にあるのは、このドレンポンプっていう部分と、このフロートスイッチっていう部分があって、でですね、だんだんエアコンっていうのはですね、だんだん使ってたら、どんどん汚れてくるんですね。ご存知の通り。汚れてきたらドレンパンの中がどうなっているのかっていうのをちょっと見ていただきます。はい。はい、こんな風な感じで、真っ黒い感じになります。これはですね、カビとか汚れが、その、水が発生、熱交換器に水が発生して落ちてくるんですけど、それと一緒に、その、カビとか、そういう汚れもどんどん発生しちゃってしまうんで、その、ドレッパーの上に溜まっていくんですね。はい。で、溜まっていくとさらに、この、拡大したのが、こんな感じになってます。この辺りにドレンポンプがこう来て、この辺りの水をこう吸い上げてるんですけど、やっぱりこの辺りがこう真っ黒になって、ヘドロがですね、溜まっていくという形になってます。で、なんで A3 が出るのかっていうのをちょっと詳しく紹介したいところなんですけども、これですね、エアコンの中にある機械で、これフロートスイッチっていう部分なんですけど、このドレンパンがこの辺りにこうあって、ドレンパンがあるんですね。
でドレンパンがだんだん水が溜まってくるというと、このフロートスイッチがここがこう、浮きになってて、この水位に合わせて上がってくるんですね。で上がってきて、で最後一番上まで来たら A さんが発砲するんですね。そうするとエアコンどうなるのかっていうと、もう止まってしまうと。エアコン自体の運転を止めちゃうんです。なんで止めるのかっていうと、このドレンパンの中に水が溜まってきて、それでもずっと運転し続けていったら、ドレンパンより水が溢れてしまって、エアコンの真下に水浸しになってしまって、とんでもないことになるというので、エアコンは止まっちゃうんですね。で、たまにしばらく運転していったら、止めてたら、また運転できるようになるっていうことがあるんですね。なんでかっていうと、エアコンのその水位がですね、下がってきて、一番上やったこの水位が下がってきて、ちょっとずつ下がってくると、こっからちょっと下がるだけで水がなんていうか、発泡が終わってしまうというところで、またしばらく使えるんですけど、また時間経ったらまた内側に上がって発泡して使えなくなるとのを繰り返すっていうところになってしまいます。で、さらに詳しくですね、紹介すると、はい、このドレンポンプの中がですね、こういう形になってるんですけども、この中にいろんなカビとか汚れが詰まっちゃって、水がその上に上がらない場合があるんで、やっぱこういう定期的に分解洗浄して、エアコンの熱交換器との洗浄も合わせて、こういうドレンパンでドレンポンプをですね、取り外して中の様子も見て洗ってあげないといけないという形になってます。はい。で、当店ではですね、さらにですね、こういう形でドレンホース、ドレンポンプの上にドレンホースっていうのがあって、ドレンホースの通ってドレンパンに溜まった水を天井にこう上までこうなんていうか上げて、そこから外に排出するっていう形になってるんですけど、それがですね、どんどんこの汚れた水とかが上がっていくんで、そのヘドロがですね、ドレンホースの中が真っ黒になってしまうと。で、真っ黒になってしまうと、その水がですね、流れなくなって上がってもまた帰ってくるっていう、その繰り返しになって、最終的にはもうドレンホースの中がヘドロで溜まってしまうんで、水が上がらなくなってしまうというところで、水が溜まってしまうんですね。だからこのドレンホースの中を洗浄してあげないといけないと。で、当店ではこのドレンホースの中に洗剤を突っ込んで、で今これやってるのはドレンホースをバキュームで吸い込んでると。上げて吸い込んで、それを何回も繰り返して、その中に入ったドレンホースの汚れを取ってあげる。で、取ってあげたらどうなるかっていうところなんだけど、こんな感じですね。真っ黒い水がですね、このバキュームの中にこう溜まっていくんですけど、これぐらいドレンホースの中が汚れてしまって、もうとんでもないことにこうなってしまうということになります。はい。以上ですね、ドレンホースの中がどうなっているのかっていうところで、なぜ A 酸が出るのかっていう説明をさせていただきました。やっぱり夏の暑い時ってやっぱりエアコンはよく使うと思うんですけど、そんな A 酸が出るタイミングでなんとかしなきゃってなってもやっぱもう遅いと思うんですね、やっぱり。定期的に洗浄していく。その業種に合わせですけど、やっぱりよく使うところは毎年1回は必ずもう分解洗浄して洗浄するっていうのも大事になってくるのかなと思います。で、当店では分解洗浄もさらに分解して熱交換器も取り外しての洗浄も完全分解クリーニングっていうのを言ってるんですけども、それもさせてもらって根こそぎ洗浄するっていうのもやってるんで、
またよかったら下の概要欄に貼っとくんで見てください。定期的にはやっぱ洗浄してあげるっていうのが大事になってくるかなと思います。ではですね、今後ともエアコンの情報を発信していきますので、それに限らずですけれども発信していきますのでよろしくお願いいたします。最後まで見ていただきましてありがとうございました。今後ともよろしくお願いいたします。それではさよなら。ありがとうございました。